さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は中東シリア情勢です。連日のようにこのシリア情勢についてお伝えしてきましたが、本日の動画ではアサド政権の崩壊について解説できるようです。ものすごい勢いで情勢が変わってきたわけですが、これほど早くにアサド政権が崩壊するとは私は思ってはいませんでした。政府軍側兵士の士気の低さといったものは目立っていたわけですが、それでもある程度抵抗はするだろうと考えていたからです。しかし、敗走に次ぐ敗走で、政権側の実際に戦う兵士たちは次々と逃げ出し、上層部についても状況を全くコントロールできなくなっていたことから、あっという間に軍が崩壊していきました。今回の動画ではそうしたアサド政権の崩壊の過程とともに、今後どのようなことが国際情勢に影響を与えるかについて解説していきましょう。まずは地図を使って現在の情勢を確認していきます。普段は戦争研究所の発表している戦況マップを元にして解説するのですが、戦争研究所は基本的に何度も情報確認をした上での情勢変化を地図に反映するものですから、最新のものではありません。そのため、最新の状況に最も近いであろう戦況マップをオシントアカウントの方から引用させてもらいます。現在、シリア政府軍のコントロール下に置いている地域は、地中海沿岸のラタキアとタルトゥース、この方面だけとなりました。それ以外の場所については、東部においてはクルド系の人たち、南部においては武装蜂起したドゥルーズ派の武装勢力や地元の有力者による自由シリア軍への参加などによってあっという間に政府軍のコントロールしている町はなくなりました。また、これまでアレッポ、ハマ、ホムスと攻略を進めてきた HTS の軍勢はそのまま南下しダマスカスへと到達しています。まず動画にする間もなくあっという間に陥落したのがホムス。ホムスの町を守っていたのはアサド政権軍の正規軍と政権支持派のアラウィ派の兵士たちでした。しかし、それらの兵士でもこの町を支えることができず撤退し、それに伴ってホムスの町は陥落しました。しかし、これと同時並行して起こったのが首都ダマスカスにおける攻防戦です。南部ダラーを中心として発生した武装蜂起勢力は、その周辺でも次々と住民の武装蜂起を連鎖反応させ、あっという間に南部から首都ダマスカスへと多くの兵士たちがなだれ込んでいきました。これに伴ってシリア政府軍が抵抗したかといえば、ほとんど抵抗しなかったようです。まず第一に、政府軍兵士たちは軍服を脱ぎ捨て、私服に着替えて逃亡を図っています。そのために街の中には戦車や装甲車がそのまま乗り捨てられて放置されるといった事態になっています。そういった様子を見て、街の住民たちがアサド政権の崩壊を喜んでいました。そして、反政府勢力側がシリアの国営放送を占拠しました。彼らは首都ダマスカスの解放宣言、合わせてアサド体制そのものの終焉宣言も行いました。この時、シリア政府軍の軍高官は反政府側と交渉し、首都の無血会場で交渉は成立。シリア政府のジャラリ首相は反政府側に協力を申し出て実質降伏を行いました。兵士たちの警護がなくなったアサド大統領の宮殿には住民たちがなだれ込んでお祝いをしています。この後誰も警備する人がいないので、家財などはすっかりと持ち去られていくことでしょう。そして、ホムスや首都陥落その前にすでに解放されていた中部の要衝ハマでは、アサド政権崩壊の国営放送を受けて、市民たちが通りに繰り出してお祝い一色となりました。そして、もう一つ見ておかなければならないのが、反政府軍の兵士たちがまだ到達していない地域での出来事です。各地でアサド大統領やその父親の銅像といったものを破壊するといった動きが広がっていきました。この中においてすでに反政府側が抑えた町であれば、当然のことなわけですが、兵士が届いていない地域、特に地中海のラタキアにおいて住民たちが街に繰り出して広場のアサド像を引き倒していることが動画で投稿されています。ラタキアとタルトゥースについてはまだ反政府軍側の兵士が到達していないのですが、すでに住民たちは国営放送を通じてアサド政権の崩壊を知り、歓喜に染まっているのです。しかもそれを抑える兵士の姿もないことから、アサド政権の実質的な崩壊は間違いなく進んでいることを示しています。では、アサド政権の兵士たちはどうしているか。前回の動画でも解説しましたが、隣国への逃亡を図っています。東部においては、イラク国境において多くの兵士たちが越境、そして亡命を求めています。政府軍の兵士たちは、反政府側と戦うだけではなく、政府側の手先として
住民に対する弾圧、殺害なども繰り返していたことから、政権崩壊以後は住民からの報復を恐れているものとみられます。また、アサド政権軍もしくはロシア軍の展開していた基地において、反政府側が見つけたものとして IS の服などが見つかっています。IS は最も残虐な死刑をしょっちゅうすることで有名ですが、現在のシリア国内においては、IS のまとまった勢力圏は存在しません。そのため、アサド側が自分たちの行っている残虐行為を隠すために IS を偽装していた疑いも浮上しています。なお、周辺国の動きとしては、イスラエル軍がアサド政権崩壊に伴って南部において機構師団を前進させているという報道が入っています。これはイスラエルとしてはイスラエル本国と接している部分については自国軍隊を駐屯させる緩衝地帯を作りたいとしています。現在のイスラエルはアメリカの共和党であろうとも民主党であろうとも誰が大統領であろうとも絶対的に支持を取り付けていますから、このような多国の領土に軍隊を駐屯させる緩衝地帯作りといったものが誰も止められない状態となっています。そしてこれまでアサド政権を支えていたロシアとイランについては前回の動画において国外脱出を積極的に進めていることをお伝えしましたが、ロシア軍についても現在撤退準備中だと見られています。ロシアのラブロフ外相の言葉によれば、現在タルトゥースからロシアの海軍艦艇がいくらか出港しているが、これは海上での軍事演習を行うためだと話しています。しかし、シリアに駐屯していたロシア軍兵士や大型兵器などについては、タルトゥースで集めているところですから、このまま運び出せる兵器については、すべて船に乗せ、全艦タルトゥースを離れる可能性があります。撤退というと、聞こえが悪いものなので、このままどこかへ移動するであるとか、海上演習に向かうといったような言葉でごまかし続けるかもしれません。ロシア軍の戦闘機はこれまで継続的に反政府側に対する空爆を行ってきましたから、アサド政権が倒れた後もタルトゥースに駐屯し続けるといったことは難しいでしょう。同じようにイランにしても、アサド政権側に軍事顧問だけではなく、海外での工作部隊であるコツ部隊から人員を派遣していましたから、反政府側との敵対関係もあり、今後もこの地域で影響力を誇示することは難しいでしょう。どのタイミングでアサド政権の崩壊や滅亡といったものを認定すればよいかは人それぞれ違うでしょうが、現時点をもってしてすでにアサド政権は崩壊したと言っても過言ではないと私は思っています。少なくとも地中海沿岸のラタキエやタルトゥースにおけるアサド政権側の勢力圏というのは単純な話としてまだ反政府軍側の部隊が到着していないから色が変わっていないだけの話で、兵士たちが到着すればもはやアサド政権側の兵士たちは戦わないものとみられます。もはや彼らにとっても司令部は存在しません。首都ダマスカスにあった軍中央部においてはもはや反政府側との戦いといったものを考えておらず、実質的な降伏状態にあります。また、ラタキア周辺でのアサド政権支持勢力であるアラウィファに関しても、おそらくはこの後戦いではなく、自分たちの勢力を維持しつつ攻撃されないようにするための和平交渉などに臨むものと見られています。彼らにしてみても、アサド政権そのものが崩壊した以後において、独立勢力として生き残りを図るというのは得策ではないでしょう。ちなみにこのように政権が崩壊したその頭目であるアサド大統領の行方について、これには様々な説が流れています。まず第一に、すでに海外へと逃亡を果たしたというもの。逃亡先についての候補は2つあります。アラブ首長国連邦のアブダビにすでに到着しているという説。もう一つがシリアの南、ヨルダンに逃亡済みだというもの。そしてもう一つが逃亡を果たせなかったという説。これは首都ダマスカスから逃亡する小型機が途中で墜落もしくは撃墜されたことにより本人が亡くなったかもしれないという説です。現状どれが正しいのかについてはまだ確証は得られていません。少なくとも報道では反政府側に捕まったという話はないので、どこかに行ったか、もうこの世にいないかのどちらかです。その他、アサド大統領の家族については以前から報道されていましたが、彼らはロシアにいます。これは HTS の攻勢が始まったその初期においてアレッポが陥落し、その時にはもう家族の大半は
ロシアへと移動して滞在し始めていたという報道がありました。おそらくこの後、シリアには戻っていないでしょう。アサド大統領がたとえ亡命を果たしたとしても、彼の独裁者としての命運は尽きています。もはやシリアに彼の命令を聞くような軍隊は存在しません。さて、今回の一件によって国際情勢に対する影響は非常に大きなものがあります。まず第一に、シリアの情勢に関わっている様々な国についてのお話をしなければならないでしょう。地域大国としての影響力拡大をする国、まず第1位はトルコです。トルコはもともと北部にいた反政府勢力に対する支援を継続的に行っていましたから、これら友好勢力の拡大は当然のようにトルコの国力へと反映されることとなります。そして、シリア国内における利権を確保するという意味では、アメリカやイギリスは安泰な勢力の一つとも言えます。シリアの地に親欧米派の政権が樹立されるようなことになれば、彼らが目指すのは、シリア国内における油田やもしくは中東原油といったものをヨーロッパへと引っ張ってくるパイプライン建設へと乗り出す可能性があります。一方で大打撃を受けるのはロシアとイランです。まず、ロシアについては、タルトゥースにあるロシア軍の軍港というものは、彼らにとっては地中海で活動するための最大の拠点です。彼らにとっては、海外で軍港を持つというのは非常に活動範囲を広げるものでしたが、これまでずっとロシア軍が反政府軍に対する空爆を行っていましたから、この関係上、アサド政権崩壊以後もタルトゥースにロシア軍艦艇が残り続けるといったことは私は難しいと思います。そのため、地中海におけるロシア軍の影響力といったものはゼロになるわけですし、さらにはこのシリアという場所がアフリカに対する中継地点であったといったことも彼らにとっては失われるポイントの一つでもあります。また、イランについても同様にしてシリアでアサド政権が倒れることによるダメージは大きいでしょう。彼らにしてみれば、イラク、シリア、そしてレバノンの武装勢力ヒズボラに対する支援といったものを行い、これが対イスラエル戦線の一つの影響力拡大の基礎となっていました。ところが、これまでアサド政権側に立って活動していたわけですから、この政権が倒れることにより、一旦イランの影響力はゼロに戻ることとなります。今後、新しくこの地域での勢力図が塗り替わったとき、イランがどのようにして関わってくるかはわかりませんが、少なくとも現状のような形でヒズボラを支援し続けるといったことは難しいでしょう。これに伴ってこの地域での影響力は一旦減少することとなります。彼らにしてみれば、反政府側勢力もなんだかんだ言ってイスラム勢力が多いので、もう一度開示を図るといった形で再浸透を図るはずです。これには時間がかかります。そして、シリアの今後についてなのですが、これはもう確定した未来は全くありません。というのも、独裁政権が倒れた以後における政治的な混乱はどこの国においても避けられないものです。政治的な空白を乗り越えるために様々な苦労があるわけなので、今後紆余曲折をたどることは間違いありません。例えば、今回の反政府勢力においては、どこか一つの勢力だけで話が進んだわけではありません。アレッポ陥落、ハマー陥落といった大都市攻略を果たした HTS ですが、それもまたあくまでも反政府勢力の中の一勢力であって、全体ではありません。現在のところ HTS の指導者は国民評議会を作り、反政府勢力の寄り合い所帯を作って、ここから政府を樹立するという構想を示しています。しかし、この構想が実現するか、実現したとしてもそれが機能するかについては全くの未知数です。例えば、HTS 内部において、やっぱり自分たちの独裁政権を作ろうという勢力が現れ、内部分裂する可能性もありますし、国民評議会を作ったとしても、結局みんながみんな自分たちの利益を第一とするがためにシリアの統一政府を作ることがなかなか難しくなるかもしれないわけです。何にしても政治的な争いであればそれは乗り越えるべきものであり、これまでのアサド政権よりはずっとマシな話でしょう。独裁政権が倒れたら倒れたでまた別の悩みは出るわけですが、それは少なくとも最悪からはよほどマシな話なはずです。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。シリアにおいてアサド政権が崩壊、アサド大統領の行方は不明です。今後この地域における情勢の変化は、地域の事情も相まって国際情勢に対する影響も当然あるでしょう。例えば、ロシアが助けるんだぞといった国で
独裁政権が倒れたというのは北朝鮮にとっても決して無視できる話ではありません。北朝鮮はロシアを頼っているわけですが、実際問題としてロシアはウクライナにかかりっきりなわけで、いざという時助けてくれないぞという前例をロシアは作ったわけです。皆さんは今回の話を聞かれてどのようなことを思われたでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それではチャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。また役に立ったなと思われる方はぜひとも他の方にもこのチャンネルをお勧めしてくれると嬉しいです。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。